今日は控え組を中心に天皇杯でしたが、いつもの天皇杯の通りに前半はとても苦戦してしまいました。後半こちらがリードした相手も足が止まっていた時に圧倒できたんですが、できれば前半のうちから圧倒して勝ちたかったと思います。まあ、ただこれからが本番なので、本番最後まで頑張れればいいと思います。優勝を目指して頑張りましょう。まあ勝ってよかったですけど、ちょっとアピールできた控えの選手があんまりいなかったのかなという気はします。まあちょっと点取れ出してから元気になってきましたけど、もうちょっと積極的なところ見たかったかなと思いますけど、まあ勝ち上がったんで、また次も勝てるようにしてほしい。まあ、天皇杯初戦ということで、まあ毎度毎度の通り、まあなんとなく危なっかしく始まって、まあ今回は後半八戸の足が止まったところで、まあ圧倒できたなという感じです。こんなもんでしょうね。今日ですね、特に途中から登場した、学ぶ、花とドンホ、非常にいいアピールしたと思います。特にですね、その中でも特に、学ぶが、日本代表選手の、貫禄、見せてくれたかなという、そんな試合になりました。前半はですね、相変わらずの天皇杯が季節がやってきたなという試合でしたけれども、後半尻上がりに内容も良くなっていたと思います。まあ、ここで試合中にちょっと仲間と話して痛感しましたけど、このスコアで勝ってもナビスコ勝ち抜けないんだよね。結構厳しいですよね。一歩一歩進んでいきましょう。